皆さん、ご機嫌いかがでしょうか。ローヒールで行こう。始まります。今日は、台風14号が愛媛県に接近した日に、ショアジギングに行った動画と、今日、9月の26日にショアジギングに行った動画をお届けしたいと思います。今日は5時間粘って、続きは動画でどうぞ。
今らしいです。これがいけないか。はい。ありがとう。ありがとう。なんか自分から。はい。甘くないな。デリケート。